ち。この頃妹さん来ないね。芝居の稽古があるから。でも妹さんも一人暮らしじゃ心配だね。あんな監禁なんてこともあったしさ。おじさん、はい、見よう。はいよ。私は王女オリゲルド。私の心に永遠の春の来ることはない。氷の雨より冷たい人々の心が私を冬将軍の娘にしてしまった。私は王女アルビス。春の女神、私はあなたの娘。この胸に春の花を咲かせていよう。中途半端な演技は見苦しい。知識以上の何かあなた方にはまだ分かっていないようですね。相手がこんな役者たちでは同じ舞台には立てません。小野寺さん、この二人を少し貸していただけませんか。うん、特別の稽古がしたいんです。そんな勝手なことを。演出はこの私ですぞ。小野寺さん、どうでしょう。ここは一つ月影先生にお任せしては。まあ副社長の申し出なら。こちらです。冷凍庫。さあ中に入りなさい。エミには足りないものがあります。それは気温です。気温。ラストニアは北欧、北の国です。北欧の冬の寒さはマイナス20度から30度、時にはマイナス40度にもなります。マイナス40度。しかも北国の冬は長く昼間のない季節です。どんなに春が待ち遠しいか。その日差しのぬくもりがどれほど人々を喜ばせるか。あなた方アルディスとオリゲルドの芝居からは冬の厳しさも待ち焦がれた春のぬくもりも何もによってはきません。寒いでしょ。これがラストニアの冬の寒さよ。よく味わいなさい。寒い。何してんの。何のためです。早く死んじゃうじゃないか。お兄ちゃん。兄ちゃん、今開けてやるからな。やめて。お願いだからやめて。マヤ、いいの、このままでいいの。どきなさい。やめろよ。本当に死んじまうよ。死んでもいいんです。何言ってんだあんた。消えなさい。あなたがいたらマヤが独り立ちできません。マヤの前から消えてしまいなさい。死んじまう。
どうしたんだ。あいつが、前の先生が前を冷凍庫に閉じ込めてるんだ。冷凍庫？俺じゃダメなんだ。頼む、止めてくれ。その必要はない。月影先生の稽古は彼女が望んだことだ。誰にも止められない。前が死んでもいいのか。たとえそれで彼女が死んでも、それは彼女の望むところだ。やっぱりあいつの言った通りだ。あいつ、やっぱりあんたの頭にあるのは紅天女の上演権だけなんだな。あの先生もあんたもみんなどうかしてる。あんたを信じて俺がバカだったよ。もうあんたには頼まねえ。私の国さあ、あゆみさん、そこのところのセリフ言ってごらんなさい。先生、そこはラストニアの冬の寒さと同じ温度よ。ラストニアの冬と。寒い。なんという寒さ。つくようだわ。私の手も足も髪の毛さえも。ラストニア、私の国。一年の半分は冬将軍の支配するこの国。戦え、戦え、兵士たちよ。城は落ちる、きっと落ちる、私の手に。すごいわ、あゆみさん。あゆみさん、出てらっしゃい。大丈夫ですか。あったかい。マヤ、さっきのセリフの続きを言ってごらんなさい。アルディスのセリフを。先生。さあ、アルディスのセリフを。ラストニア、私の国。一年の半分を雪と氷に閉ざされた冬将軍の治めるこの国。私は王女アルディス、春の女神。私はあなたの娘。この胸に春の花を咲かせていよう。そして出会う全ての人に春の微笑みをあげよう。冬将軍の治めるこの国の全ての民にとって、私は春の女神の娘でありたい。マヤさん、結構です。
二人とも今の呼吸を忘れないように。先生あなた方の今のセリフは本物でした。本物？感覚の再現？そう、感覚の再現です。本物の感覚に裏付けられたセリフこそが見る者の心を説得するんです。あゆみさん、オリゲルドの心はさっき冷凍庫の中にいた時のもの、雪と氷に閉ざされた冬の心です。そしてマヤ、アルディスの心は冷凍庫から出てきた時にあなたが感じたもの、温かさと安らぎと幸せに包まれた春の心です。雪と氷で閉ざされた冬の心、それがオリゲルドの心。温かさと安らぎと幸せに包まれた春の心、それがアルディスの心。お兄ちゃん。マヤさん。お兄ちゃん、どこ行くの？一緒に暮らそう。え？このままこの街を出るんだ。そのまま見つけて、手出しはさせない。私が行く。わかりました。母親が違うとはいえ実の兄です。無茶なことはしないでしょう。あの子に兄など必要ありません。邪魔なだけです。山を登っている者には決して後ろを振り向かせてはなりません。帰る道がなければ死に物狂いであの子は登っていくでしょう。ただひたすら頂上の虹の輝きを求めて。止めて、お願い、止めて、止めて。お兄ちゃん、止めないなら飛び降りるわ。あんな奴らのとこにいたら殺されちまうよ。え？おふくろさんだって早見真澄に殺されたんだろ。あいつは前を利用してるだけだ。紅天女の上演権を手に入れるため利用してるだけなんだ。そうかもしれない。でも、でもお芝居やりたいの。やっとわかったの。アルディスの呼吸が、アルディスの心が、やっと分かったの。やっとアルディス掴めそうなの。そんなの掴んでどうなるんだよ。あんな稽古やらされて死んじまったらどうにもなんないだろう。死なないわ。死にたくないからお芝居やって。